これが生き残るための俺のアクション。サイバードラゴンをダイレクトアタック。俺のサイバーだって握りゴールだ。エボリューションバースター。俺のターン。俺のムカつくんだよこんな。俺の持てる全てだ。サイバードラゴン38枚。さらに仕掛けるのは俺のターン。カルターシュ速攻発動。気がかかってこい。2手札有効。サイバー竜王キエラテックオーバードラジン未来有効。ガイザーと残念だ。こんな1のマンで終わる。エボリューションバースト。さらにサイバードラゴン攻撃力がアップ。俺は僕じゃない。俺は敵にゴールだ。勝利に上ている。まずいな。足が足の物理的なこの痛みがある。俺を出た。まだ続くぞ。ドロー今日も俺のターン。サイバードラゴンをダイレクトアタック。俺の攻撃力は8800。断絶系。ゴレンだ。エボリューションバースター。負けたくない。俺のターンだ。危なくないサクラヘルガイザーの世界の活躍にご期待ください。俺は何これ。